ありがとうございます。男前軍団、あ、オッケーです。ありがとうございます。気をつけて、やってください。ありがとうございます。気をつけて、またお会いしましょう。ありがとうございます。気をつけて、またお会いしましょう。気をつけて、またお会いしましょう。気をつけて、どうも。気をつけて、またお会いしましょう。ありがとうございます。ありがとうございます。またお会いしましょう。はい。ごめんなさい。すみません。MT-09、はい、何年モデルですか？2014年です。オッケー、エンジンを聞かせてもらえますか？可愛らしいのついとったな。はい。VTR。はい。何年モデルですか？98年ぐらいから。はい。エンジンを聞かせてもらえますか？マフラーどこ、ここ？マフラー山本レーシング。山本レーシングですね。エンジンをお願いします。ホンダのホーネット何年モデル？2001年ぐらいです、ね。どこのマフラーですか？ ESR です。エンジンを聞かせてもらえますか？はいよ。はい、これどこのバイク？あ、バルカン。川崎バルカン。川崎の。何 cc これ？400ですね。おー。マフラーどここれ？え、このマフラーどこのやつ？マフラーこれも勝手につけられたんでちょっとわかんない。あとで調べとこ。うん、分からん。違ったんじゃないか。よっしゃ、これでいける。はい、ごめん、エンジンを聞かせてもらえる？おー、OK です。はい、すみません、新内登場。はい、いや、これ何年モデル？え？2004年。なんていうバイク？CB400 スーパーフォア、ハイパー VTEC 4。あ、レボルになるんだな。オッケー、エンジンを聞かせてもらえる。あ、ビームス入ってるやん。ビームスよくあるからね。ほんで、誰先頭走るの？これね、左行けって言われるかもしれんけど、まっすぐ行って中央環状線まで出たの。はい、あ、わかります。気をつけて。はい。です。はい、わかります。すみません。みんな準備いいかな？あ、あれ、紹介じゃなかった。ごめんなさい。新内登場。はい、これなんていうバイクですか？ CB1300 ですね、スーパーフォア。そう、何年モデル？2005年ですね。どこのマフラー入ってんの？これトータルクラフトさん。あ、トータルクラフトね。ごめんなさい、エンジンを聞かせてもらえますか？